はい、激辛マニアユッキーです。今回食べていくのはこちらです。ローソンストア100で、購入しました。うま辛、マーラー混ぜそば、ビリビリしびれる辛さ。メーカーがこれ大黒っていう、知らないです。製造者が大黒食品工業株式会社。知らないですね。聞いたことはない。まあ値段100円なんで。よし。よいしょ。今日ね、あれなんですよ。虫歯だったっすね。前ね、歯がね、欠けたんすよ、奥歯が。いきなり。それで今日、それの医者、歯医者行ったんすけど、虫歯で欠けたらしいって、ね。よし。やっぱね、歳取るとね、あれなんですよ。歯茎が、まあ、いわゆる歯周病っすよね。歯茎が下がっていって、で、歯茎の、その、歯と歯の間がだんだん空いてくるんですよ。で、空いたことによってそこに、ね、歯が、歯、なんか食べ物が詰まって、で、それが、虫歯の原因になる。ね。うん。で、実際そうなんですよ。マジで。俺歯医者行く前に、ね、ちゃんと、磨いたんですよ、歯。電動歯ブラシで。で、磨いたのに、しかもそれ以降何も食ってないんですよ。つまり、その寝る前に、一回磨くんですよ。で、磨いた後に寝て、で、その後に朝起きて何も食べずに、歯磨いて、そのまま歯医者行ったんですけど、つまり2回歯磨いてるはずなのに、いただきまーす。あ、うん。酸っぱい。うん。あ、酸っぱいし結構辛い。あ、結構辛い。思ってる以上に辛い。うん。うんうん。うん。まあだから、歯医者行ったら、まあ、歯、見るじゃないですか。もう、異物取ってるんですよ、なんか。挟まってるやつを。歯を見て、すぐさま。左の奥歯のあたりから、なんか、物を取ってるんですよ。まあ、いわゆる食べ物ですよ。食べかすですね。びっくりしたね。うん。うん。もう自分では完璧に、電動歯ブラシ5分ぐらい磨いてる。ね？朝晩5分5分で10分磨いてるんですよ。それなのに、なんか挟まってって。俺自身も気づかないんですね。気づいたら爪楊枝とかで取るじゃないですか。なんか違和感あるな、っつって。違和感すらないんです。
まあ、びっくりですね。うん。自分ではちゃんと磨けてるって思ってんだよ。でも最近の子供はやっぱり昔に比べてかなり、虫歯が減ってるんですよ。うん。だからそれだけ、まあ、簡単に言えば昔はほとんど歯磨きとか、まああんまりしてなかったっていうのを聞いたことあるんだけど、なんか手で塩つけて手で磨いてたとか。まあ、その頃に比べれば、うん。もう子供の頃からも教育されて、歯磨きなさいって。徹底的に。うん。だから、本来は子供の、虫歯率っていうのは非常に低いはずなんですよ。うん。でもなんでだろうね。虫歯の数減ってってるはずなのになぜか、コンビニよりも歯医者さんの方が多いという。うん。昨日調べたら1万件も多かったですね。コンビニよりも。コンビニが4万ぐらいなんですよ。歯医者5万ぐらい。全国で。だって普通、虫歯が減ったってことは歯医者が減るわけじゃないですか。普通に考えれば。でも増えてるって、まあ増えてるというよりは、相当いっぱいあるってことね。うん。不思議だよな。で、その今日行った歯医者さんはものすごい美人な人でした。ものすごい多分俺が下、年下だな。30歳ぐらいちゃうか。目がパッチリしてて。実に綺麗な人でしたね。うん。やっぱ何でもそうだけど、綺麗な人がいいよね。何の病院でも。女のね。でも、稀にいるんですよ。俺が、今、ドライアイで、薬もらって、目薬もらってね、通ってるんですけど、そこの目医者が、の先生が、ものすごい超イケメンの人がいたんですよ。男から見て超イケメンってね、なかなかいないです。
芸能人とか除くと、まあいないですよ。あ、これ結構うまかった。結構辛い。激辛度数は50。50で。ご視聴ありがとうございました。